共和線の。そこを通り過ぎて、ほら、おしぼたの信号を左折するのよ。それを、ほら、左折して、こう分かれるから突き当たりを左に来たらよ、そこにこっちやるよ。階段の方が。今確認のノートとかはね、上が来てるわけ。同じ